R&B を練習しているので参考になる女性ボーカリストを教えてください。4名ご紹介します。ヨーコブラックストーン、倉木麻衣さんの曲をライティングしていることで有名ですが、ヨーコさんの歌はアメリカのシンガーを参考にするのと何ら変わらないくらい日本人感がありません。ほとんどは英語詞なんですが、日本語で R&B を歌うとこうなるのかという参考になります。おすすめポイントはフェイクとアドリブ、前後のフレーズとの馴染ませ方というか、もうそのフェイクしか考えられないっていうくらい自然に繰り出されます。なお吉岡奈緒さんは柔らかくて繊細な声で歌われるパートが本当に魅力的で、表現としてめちゃくちゃ勉強になります。ソウルを歌いたいけどゴリゴリのパワフルな感じというよりはクールさも演出したいという方は参考にされてください。島野桃枝、いい声でシンプルに歌うということからポップス感強めでライトに R&B を歌われたい方にぜひ聴いていただきたいです。フライデーナイトプランズ、新世代ということで選ぶなら外せません。昨今のトレンドなんですが、ソウルフルだけどクールさの方が強めというバランス感。他にもおすすめしたい方めちゃくちゃいるんで、今後どんどんご紹介していきたいなと思います。